サフィンで波に巻かれるワイプアウト、実際どのくらい危険なんですか？かなり危険です。サーフボードのフィンが頭に当たって重傷になったり、浅い場所では海底に叩きつけられる可能性があります。そんなに？他にはどんな危険もあるんですか？混雑した場所では他のサーファーとの衝突、パニックになって溺れる危険、ウィースコードが体に絡まることもあります。対策ってあるんですか？ボディボードでも同じ危険性がありますよね。はい。ワイプアウト時は体を丸めて頭を保護し、ボードから離れる。浮上前に周囲確認も必須です。ボディボードでもフィン装着が重要ですね。